美味しいねー。コミさん、コミさんの分も持ってきたよ。生姜の香りがする。美味しい。いえ、あの、自分で食べられます。ありがとうございます。ごちそうさまです。美味しかったです。あ、はい、すみません。友達がいるじゃないですか。はい、でもみんなもっと仲のいい人がいると思います。私よりもっと明るくて話しやすい友人が。でも僕もいるじゃないですか。あと馴染みも。男女別々で3人ずつのグループらしいです。ごめんなさい。ただそれだけのことなんです。その話を聞いてくださって ありがとうございます。そうですね。じゃあもしそうなってしまったら2人で休みましょうか、修学旅行。そのダメです。いや、あの気持ちは嬉しいのですが、ただの君は修学旅行をとても楽しみにしてらっしゃって。あ、それなら二人で行きましょうか、京都。なんて切られた。え、コミさん、冗談ですよ。大丈夫です。わかってますので。本当ですか。直球。しかし待ってくれ、彼女の目、澄んでいる、澄み渡っている。アルプスの高原のように、赤子の目のように。そう、病蓮に一切の邪念なし、